めっちゃいいよ。イノシシの。もう？家がいっぱい取れますもんね。あ、引っかかった。休憩しますよ。専用ベッドを作ってくれるってよ。倒れるかな。こいつが。あれ、なんと1個切れてる。あれ、なんでこんなボロボロになっちゃったんやろ。なんとかなるっしょ。しょっしょ。タフマル持ってきてるやん。いや、考えてなかったよ。正直。いただきました。おじさんに。よいしょ。じゃあこれを冷蔵庫していくか。うわ、ギッとギッと。すごい止まった。ビーンって音。あれ結構、いや、目の前で。諦めて秘密兵器を出すか。秘密兵器。そいつの力が本物か。でかいなこれ。そんなん入れずにおった。じゃじゃじゅーぶ。ああ、そうか。ローリング、ローリング。ダンスしてるみたいな。開いてるって言われてた。全部開いてる。あ、湯気が沸いたら。本当に玉のんびりよかったね、ここプライベート。敵もおらんし。でも、震えとった。
近寄るなよ。おるぞおるぞおるよ。いや、カリカリ。おう。なんつってそういうもん。熱で。うわ。来た。ここでいいの？火つく。ういー。もういいんじゃない？うい、ほら、家が。ああ、聞かせてください。本当にビビりやね。いやいや。何？セミが。ガルガブガルル。今日芝です。大丈夫大丈夫。中入れとくじゃん。暑い。あ、肉も出してじゃん。おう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 。周り見てるやん。この前の8人も全然ビビっビってて下に隠れてたテーブルの下。あんなでかいの見たの初めてやったの。初めてのやつだよ。助けられませんね、ちゃんと。絶対安全なとこに行きたいね。これが虫嫌いやつ。やばいやばいやばい。もうダメ？入んの？